ちにこの施設を破壊せよ。戦況を分析する。はい、どうもニーナです。今日もスターウォーズバトルフロント2プレイしていきたいと思います。スターファイターアサルトやっていきましょう。まあ、月曜日はねゴールデンタイム、ファーストスポーンとダブル XP が重なる、重複する、そんな素敵な時間帯ございますので、ぜひ皆さんはレベル上げね勤しんでほしいというところでございます。いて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 、本当に追ってきてるか。たまたま4ショットを撃たれただけですかね。まあ、夏休みにね入られている学生さんなどもおられるのであれば、これしっかりとスターファイターアサルトできるんじゃないでしょうか。こうスコードロンにね備えてこの飛行感覚を身につけておくというのも非常に大切だと思います。危ないっす危ないっす。ミサイルロックに焦りすぎです。まあ、今回私たちは攻撃側なので、まあ、ブリッジを壊しつつ合間のインターバルに敵も撃破しつつという流れでやっていくのがベストでございます。62か、あんまりそんなにハイペースではないな。しっかりとね当てていくことが大切。ミサイルは振り切りつつなるべく当てていく。これしっかり攻撃当てていく。ハイエナ級ボマーもうまいこと抜けていってくれているのが理想でありベストなんですけれども、いいですね、いいですね、目標実行しておりますね。少し距離を置きつつの回転しつつのっていく流れ、いい感じですね。爆撃機が綺麗に攻撃できていれば、かなりいい感じに減らしています。これヒーローシップも見えてきてるんじゃないでしょうか。あれ、あんまりブリッジに攻撃してる人が少なくなったってことは、ひょっとしたらもう皆さんヒーローシップに乗って敵とのバトルを楽しんでおられる可能性もありますか。これいったかな。これを壊して私も、ああ嘘でしょ、ダースベイダーが埋まっているだと。私のレベル上げをしたい筆頭であるダースベイダーが、そう、まあ、ならそれならそれで攻撃し破壊せよ。あそこにいる人を捕まえたいが遠いな、結構味方のいる方に飛んでいきたいんだけど、あれか、あれに狙われてんの、結構遠い、あ、そんなことないね。とりあえず外そう、一旦。あまりね、見られている状態は望ましくはないけども、ナイス。さて、クルーザーを狙っていきましょう。こっち来んのかこっち来ると撃たれるから嫌だな。とりあえず CPU も落としつつ、そこはあんまり行きたくないな俺。
そこは私の正体がバレてしまう。いいですね。シミター難しくてね。違う、間違えた。怒りが俺に力を与える。怒りは私に力を与えてくれてないね、それね。結構いるぞ。人落としに行こう。ナイス。破壊したが、ハイエナ級ボマーが爆撃に成功した。ちょっと煙が出ちまってんな。煙が出ちまっているが、我を撃ってきたのは誰ぞ。またそれか、タレットガンナーめんどくさい。やばいぞ、これは消えれないじゃないか。後ろにいるのは分かってる。まずいえ、闇の弟子が欲しい。闇の弟子言いましょう。これはしっかりと逃げていきたいが、しっかりと追われている可能性もある。ちょっと回復しましょう。え、きついきつい。タレットガンナーマジきついわ。来ているか、止めるんだ。ちょっとダメだ、アフターバーナーがないのにアフターバーナーを使おうとしてしまう症候群がまずい。自爆していく。こんなに離れたところで戦って大丈夫か俺。あと一気になってるから、光線を開始する。クルーザーを破壊した。残りの戦闘機を撃墜せよ。はい、大勢来たらすぐ消える。大勢が来たらすぐ消えましょう。あと追跡されてるかどうかを鑑み、ついてきてるの？あ、ついてきてるね。なかなかうまくいかねえ。なかなかうまくいかねえぜ。まずいな。近くにいたのはボマーが。近くにボマー。消えましょう。私は闇に潜む。私は闇に潜みます。そろそろいかんとまずいか。ただ味方超優秀だね。あ、ファルコンがおる。システムがやられそうだ。危ないね、何かに撃たれている。ビーム砲は過負荷状態。シールド消滅。命令を更新する。エンジンを狙い、ベネター級を破壊せよ。まずいぞこれ、火力が足りてない。これはなかなか壊滅してんのか。壊滅してるは辛いね。これ CPU も倒しつつ消えましょう。少しでも危険を感じたら消える。
とまずいですね。落としたいけど落とせる、落としたらすぐ消える。でこれ消えてから出てきたときにしっかりとメインに補正が乗るんで、それをしっかりとやっていき、であまり狙われている状態は喜ばしくないけど、無理はせずに無理はせずに、無理したな、無理しちゃったな。いや難しい。いやーもうちょっと欲しかったね、もうちょっと欲しかった、欲しがっちゃった、欲しがっちゃったは結構危険なんすよね。結構距離が遠いなこれ。これは何を食らっている。追いかけましょう。ああれダメロキか、終わりだ。なるほど、右足が速いわけだ。勝て勝て、一人で追いきれんな。ほっとくか、ダメロンキはめんどくさい。かなりポイントに余裕はあるな。そうダメロン戦っててもあんま美味しくないんだよね。ここは一気にビーム砲叩きますか。もうなんせ無駄に硬いんで、複数機で終えてないときは放置して作戦行動をやっちゃうのも手ですね。はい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 、最後までシミターで生き残りたいところであったが、開いてない開いてない開いてない、マジか。ことごとくレベル上げをしたいと開いておらず、そうダメロン注意をみんなで狙ってってほしいんだけども、これか。削っていきたいよね、いろんなユニットを。はい、1% 残しか。終わりか。いやーもうちょっとシミターで生き残りたかったな。ちょっと敵に固執して見誤りましたね、消えるの。いや難しい難しい。そしてやはりボーダーメロンは強いというね。いや強かったな。いやかなりしっかり稼ぐことはできた。17、まあ本当はねダース・ベイダーを使いたかったんですけれども、しっかり使ってる方いらっしゃいましたね。はい、というわけでこの夏休みになれば皆さんもしっかりとこのゴールデンタイムですね、月曜日の朝8時から、昼の13時までの経験値2倍ファストスポーンの非常にねいい時間帯プレイできると思いますので、ぜひ皆さんやってみてください。というわけで今回はここまでにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また見てねー。